午後、高松の宮妃殿下をお迎えして、日本発明振興協会35年史発刊記念式典が東京プリンスホテルで行われました。東京会は発明奨励とその振興事業を通じて我が国の科学技術の振興と産業の発展に大きく寄与することを念願とし、37年の月日を重ねてまいりました。理想を掲げ、創業苦難期を乗り越えて発展してきました足跡を振り返りますと、誠に感慨無量のものであります。日本発明振興協会福田会長より35年史が高松宮妃殿下に献上されました。